アサバスカ川は、カナダ西部、アルバータ州を流れるマッケンジー川水系の河川である。アサバスカ川は、ジャスパー国立公園内にある、コロンビア表現から流れ出している氷河の一つである、アサバスカ氷河の先端部で溶けた水を源流とする。そこからおおむね北東方向へと流れ、ウッドバッファロー国立公園内で、アサバスカ湖に注ぐ。なお、 ジャスパーからおよそ3 0トル上流には、アサバスカだけが存在する。河川名のアサバスカというのは、クリー語で、次々と植物が生えている場所といった意味であり、要するに、何種類もの植物が見られる場所ということであるという、説が存在する。一方で、河川名のアサバスカというのは、クリー語で、足の生えている場所という意味で、つまり、 足の生えるような水辺であるという説も存在する。この他特筆すべきこととして、この川の流域にはアサバスカオイルサンドが分布しているため、この川は水銀や鉛をはじめとする11種類の有害な元素によって汚染されていることが確認されている。また、このアサバスカ川沿いにはアサバスカの名を冠した町も存在している。アサバスカ川流域下流より記載ブライト、 ウィリアム、ネイティブアメリカンプレイス、ネームズ・オブ・ザ・ユナイテッド・ステーツ、p 五十二ノーマン、ユニバーシティ・オブ・オクラホマ・プレス ISBN0 から八千六十一から三千五百七十六 x 億区5 3 0 1 9四4 4有川秋夫、世界一名語源時点 p 六古今書院二千三年三月一日、発行 i s b n 四から七7二 2, 2 4 0四一一 エレベーテックトレベルズオブトキシンズファウンドインアサバスカ、リバー。ありがとうございます。